まずケイブスパイダーにワープ、クリティカルヒット。続いてスケルトンも背後にワープ、クリティカルヒット。ここでケイブスパイダーを仕留める。みーなさーん、こんにちはー。では隕石マイクラパート4やっていきましょう。今の美声に癒されて高評価ボタン、ぼっち手押されてると思うぞ。てれるねー。はい、すいません。今回はまずネザライト装備を集めたいのですが、そんなに簡単に集まるのかわからないので、できるところまで頑張ってみます。ゾンビピグリンがマジで強すぎるからどうかな。強いと思うから強いんだよ。強いんだよ。まあ弱いと思っていけば気が楽になりますよ。死ぬパターンじゃねえか。で、今は見てわかる通り、ネザーゲートワープでゾンビピグリンが来ても大丈夫なようにフェンスで囲っています。フェンスで囲っておけって言ってて、早めに囲っておくっていいよね。フェンスで囲っておけって言ってて、早めに囲っておくっていいよね。アホみてえなラップが終わったところで完成しました。泣くぞ。まずは前回血液型が K 型ということを言ったのですが、 A 型だろ。ここにフックショットがなかった時の足場用でたくさんのブロックが積んであるので、これをすべて撤去していきます。何回も上り下りしてるとこうなるよな。大丈夫？まあこの画面を見る通り、本当にフックショットの便利さがわかりますよ。耐久とか関係ないし、下から上まで数秒でいけちゃうからな。しかも登る時の爽快感がたまんねーんですよ。しかも少しの間浮遊できるっていう最強設計だしな。最強やんけーってな感じで綺麗になりました。下の地形が地獄なんだがな。この下の丸石の部分も上の黒曜石の面積と合わせて一応綺麗に床を作っておきます。1ブロックでもずれてたらそこに隕石ぶつかっちゃうから慎重にな。オッケー完成。あー隕石の音で、も前回作った黒曜石シェルターがあれば大丈夫。いやちょっと待って。ちょっと待って。いや、なんか下の床側に隕石が落ちたような。でも直下でしか落ちてこないから天井に当たるだろ。これでチェストとかに被害あったら最悪なんだけど。いやでも今までの実況スタイルの流れからして、この展開は大丈夫でした。大丈夫なのかよ。そして次に天井の上にある謎の黒曜石を取っておきます。誰が置いたんでしょうね。髪の毛が4色の人。もちろんここでの作業は危険が危なくて頭痛が痛くなるので慎重にやっていきますよ。早速真上から隕石降ってきたな。かっこいいやろ。溜まっている黒曜石は天井を拡張するために使っていきます。空を警戒するのに慣れてきたから隕石の被弾率減ってそうだな。では本題のネザライトの原料、古代の残骸を探しに行きましょう。傘は Y15 か14に特にあるらしいから、そこを掘っていけばいいんだな。傘はさん、一括破壊だと6マスずつ掘れていくので楽ですね。まあゾンビピグリンの枠範囲が多くなることにもなるんだがな。いやもうだいぶ掘ったんだけど、なかなか見つかりませんよ。ありました。はや個数はだいたい1つか2つで固まってるのですが、今回は2つで固まってるパターンでした。たまに3つ固まってる時とかめっちゃ嬉しいな。でこの後50年くらい掘ってたんですが、なかなか出なくて一旦帰りました。そんなに出ねえのかよ。一旦現世に帰ったのが原因なのか知りませんが、ゾンビピグリンが湧いちゃったようです。何してんだよ。ホラブヒーユーとるやろ。しかもあいつらの察知能力、壁貫通してるから普通に壁破壊して追ってくるんだよな。まあ一応装備はダイヤ装備になってるので、多少はダメージ防げると思いますよ。ってちょっとさっきから警戒してるんですが、ゾンビピグリンがブロックを積んでる音がすごいんですよ。まさか一回も出会っていないのに壁貫通して察知してくるのか。いやそれはさすがに関係ない。いやマジで壁倒し能力あるんですけど。いや一匹だけなら倒せるだろ。やっぱ攻撃。とりあえず急いでロストする前にアイテム取りに行きます。まだゾンビピグリンいると思うから、武器とかは準備しろよ。準備できたので、なんとか回収に行きますよ。舐めてる。確かこの先にいるはず。おらかかってこ。 What the fuck? うわー、この後どうなると思いますか。いやもう大体わかるだろ。正解は勝ちました。勝つんかい。いつもだったら負ける流れなのにな。まあ動画確認してる私でも負けると思ってましたから。いやそこは覚えとけ。で古代の残骸探しを再開してるわけなんですが、なんかこの人ゾンビピグリンの脇場所をアホみたいに増やしてますね。髪の毛が4色の人だな。そしたら案の定ゾンビピグリンがいましたよ。常に敵対状態だと、スポーンした瞬間に襲いかかってくるからヤバいよな。でも今度は盾があるからガードして攻撃受けたら攻撃の繰り返しで余裕ですよ。もう一匹来ました。相当湧いてるっぽいな。ガードして隙あり攻撃。痛い。相手が止まっているのですかさず攻撃。もしもし。いやーまさか負けるとは思わなかった。まあ当たり判定微妙な時もあるからな。とりあえずアイテムロストはまずいので、また同じく取りに行きますよ。はいどうもいやなんで溶岩流れてんですかこれ。驚きすぎて二度見したのに、なんで突っ込んでくんだよ。突っ込んでくんだれ。いやもういい加減にマジで死にすぎだって。古代の残骸入手するだけでこんな鬼畜なんだな。ダイヤ装備でもハートだいぶ削られるので、ネザライトでもエンチャントしないときつそうですね。もはやフルエンチャしてもギリギリだろ。ほらまあ足音すると思ったらすぐ来ましたよ。しかも少しだけ装備奪い上がってるな。とりあえずこれで塞げば無理です。とりあえず後ろに向かって距離を取っていけ。うわクソ引っかかるしこれ。ここはもう右に行ったるわ。ちらっあという夢を見ました。死んでんじゃねえか。いや夢ですよ。何言ってんの。という夢を見ました。という夢を見ました。という夢。なんとか奪い返しました。盾と剣の数が物語ってんな。とりあえずネザライトはきついと思って、チズメさんの武器データパックを探してみたら、すごいものがあったんですよ。ソードオブナイトだと。かよ。それないとオブナイツ。まあ性能は作ってから見てみましょう。まず何が必要なんだ。まずはこの泣く黒曜石一つです。まだこの時点ではソードオブナイトを作ろうと思っていなかったんですが、たまたま回収してましたね。これは運命だろ。ネザーに行って取りに行くとほぼボコされるので、壊れたネザーゲートが近くにあってよかったです。あと他には何や。次にエンダーパール一つ欲しいです。ま
まあエンダーパールというよりエンダーアイなのですが、ブレイズパウダーは一つあるのでエンダーパールのみですね。おうましゃーん、かわいそう。ちなみにさっきチビゾンビからジャガイモが落ちたのでここで栽培してます。あとサトウキビも。エンチャントしていかないとあかんからねー。そして夜になるまでに生活も充実させておきます。焚き火を置いて簡単に肉を焼けるようにしておきましょう。被害炎についてるから燃料いらないの神だよな。じゃあエンダーマン見つけたので倒しましょう。シンクラのエンダーマンはなんかエンダーアイの玉みたいなのが追尾してくるんだよな。あの追尾してくる玉は割と距離があればちょっと強すぎやてー。これは飽きまへんで、これは。まあエンダーマンはバニラでも強いからな、バニラ。まあ何も見せ場なくエンダーパールゲットできました。これでソードオブナイトが作れるぞ。ではまずエンダーアイを作って、カスタムクラフターで鉄インゴット4つをこんな感じに置いて、ここにエンダーアイ、真ん中に新品のダイヤ剣、そして下になく黒曜石を置けばソードオブナイトができました。強そうですね。見ての通り右クリックで4発の弾を撃つことができます。これも耐久力なくて無限に撃てるし、リロードもそれなりに速いんだよな。この時点でもう最強やんけなんですが、この武器のメイン要素というものがありまして、武器を持ってる状態でシフトを押すとこのような構えになります。なんか武器を横にしてるな、かわいい。この状態で一定の距離のモブに右クリックするとモブの背後にワープして攻撃できるんです。ちょっと強すぎやて。しかも届く距離はそれなりにありますし、ワープしてすぐに攻撃するとクリティカルヒットで10ダメージ与えることができるんですよ。これでゾンビピグリンとかはなんとかなりそうだな。まあ遠距離から弾も当てれるので、わざわざ近距離行かなくてもいいのも強いところですね。ニワトリで練習して意味あるか。まあこれは後で実践するとして、もう一つ作っておきたいものがあるのです。まだあるのか。カスタムクラフターでこんな感じに金リンゴなどを並べるとジェストガードができる剣ができました。スマブラのあれみたいな感じか。効果はそのまんまでダメージ受ける瞬間にシフトでジェストガードができます。クリーパーの爆風も成功すればダメージゼロやでー。では実践行ってみましょう。まずはジェストガードから。ガード、痛い。おい。いやいやタイミングが、ガード、あれ撃って痛い。は？まあこれはタイミングが合えばしっかり守ってくれます。続いてはソードオブナイト。いややっぱ背後取れるのはでかいな。あれ？あれどこ行った？一回休んで。まあもうロケットランチャーとかソードオブナイトとかあるので、だいぶ難易度は簡単になりましたね。やり方次第では自滅するけどな。ちょうどこの天井のところにモブが湧いているので戦ってみましょうか。ケイブスパイダーとスケルトンだな。ではやってやりましょう。まずケイブスパイダーにワープ、クリティカルヒット。続いてスケルトンも背後にワープ、クリティカルヒット。ここでケイブスパイダーを仕留める。再び背後にワープ。うまくね。いや強すぎるわこれ。しかも弓矢とかドロップしてるアイテムとかオブジェクトならワープの判定あるらしいから、うまく使えばどこでもワープできるんだよな。このゲーム勝ちで、ええか？ダメです。じゃあ最後にどれだけ強くなったのか見てみましょう。いや2匹いるけど大丈夫なのか？後ろの2番目のやつの背後を取ればワープできますよ。そんなにうまくいくもんなのか？ここだ。あ、あれ？反応しないんです。来た。これで後ろからクリック。この豚なんやねん。弱くなった？いや本当にこいつにはうんざりですよ。今回のパートで何回殺されてんだよ。バニラだと一番弱い部類なのに、シンクラだと上位に匹敵する強さなんですよ。やっぱ常に敵対モードなのがエグいよな。まあもうちょい腕を上げれば勝てますよ。信用戦は。ということで今回はここまでにします。結局ネザライト装備作れてねえじゃねえか。しかも一つも。まあそこは許してもろていいですか？ええですよ。そろそろエンダードラゴンちゃんにも行きたいところですね。ネザーがしんどすぎるんだよな。この動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくです。それでは。Thank you for watching.